いね。私ちょっとアルパカにびっくりしたわ、本当に。本当？うん。よかったよ。でもみんなアルパカ知ってんのかな？何が？アルパカって知ってるかな？誰よ？みんな。カシミヤは知ってるけどさ、アルパカって動物知ってるかな？誰が？みんな。一般。さ、最近さ、なんか CM 出てるじゃん。ミラバケストとかって言って。あれだよ。だから最近人気らしいよ、結構アルパカ。そうなんだ。かわいいね。君は本当にかわいいね。かわいいかわいい。いい子いい子。いい子いい子。ビデオ撮ってんだ。あ、そうなの？目も開けないけど。後で癒されん。一人で。いい子いい子。よいしょよいしょ。よいしょよいしょ。よいしょよいしょ。オッケー。よいしょ。